真田選手 IWGP 初体感並びにワンピースでいう四皇ならぬ新日本プロレスでの四強入り、誠におめでとうございます。よいしょはい、というわけで、本題に入る前にですね、まず私の方から皆様に、一つ謝罪をさせていただきたいと思います。先日の私の動画でですね、今回の IWGP 戦はどうせ岡田和親が勝って、次挑戦表明するのはどうせ成田じゃねなどといった無難すぎるストーリーを予想してしまい、皆様に不安な期待をもたらせてしまったことを深く反省いたしております。この度は大変申し訳ございませんでした。はい、というわけでですね、今回は、真田選手にねちょっとフォーカスして、真田選手がなぜ今回 IWGP ヘビーを巻くことができたのかと、今後の真田選手の、行方ですね、そういうのを、ちょっと僕なりに分析してお話ししていこうかなと思います。まず率直に言うとですね、なぜ今回真田が IWGP を負けたのかというふうなところなんですけども、これね、まあ、僕の感想ですよ、まあ、僕の勝手な意見ですよ。これは多分新日本が、いぶしこうたの空いたスポットに、真田を入れたのかなっていう風なところ。うん。ってことは、もし、物産が、そのまま新日本に残ってたら、今回のこの真田の IWGP 体感っていうのは、もしかしたらなかったんじゃないかなっていう風なところっすよね。やっぱりこのいぶしこうたの空いた、枠っていうのはやっぱり大きいし、うん、やっぱそこに変わる誰かってやっぱ入れなきゃいけないっていう風なところで、うん、まあ真田を入れるっていうのは僕はもうこれ全然ありだと思うし、まあ適任かなっていう風に思いますね。僕はその真田がスランプになったタイミングで、理想なタイミングはまあ本体に入って、いぶしこうたの、まあ代役というか、いぶしの穴にそのまま入ってほしいっていう風な、まあ感想を持ってたんですけども、ちょっと、まあ、それとは違う方面、ユニットは本体ではなく新ユニットっていう風な形で、いぶしこうたの空いたポジションに入るっていう風な、うん、ところで来たのかなっていう風なところで、まあ結果的に、ああこういうことかという風なのをなんとなく理解しましたかね。はい、まあ冒頭でもね言ったんですけども、新日本プロレスの、ね、定期的にというか、うん、まあこのよくあるねこの4強の枠っすよね、まあそこに真田が、まあ、入ることができたのかなっていう風な感じっすよね。まあこの4皇っていうちょっとシステムをねちょっと振り返っていこうと思うんですけども、そもそもこの4皇制度が確立したのが2014年からなんですよね。その時に最初のスタートの2014年が棚橋、岡田、中村、AJ、 この4人からその4強制度っていうのがスタートしました。でここの4人でやったのが2014年から2015年までのこの期間は、この4人が4強体制で、翌年2016年から2018年の期間、この期間の4強が棚橋、岡田、内藤、ケニーっていう風な感じでしたね。うん、要はまあ最初の初期4強から中村 AJ が抜けたところにケニー内藤が入るっていう、うん、ところでしたね。僕はこの4強制度で、うん、ここの流れが一番好きだったっすね。うん、まあその一番最初の棚橋、中村、岡田、AJ の AJ っていう、あの時この4人がこうポスターで大体こう、うん、ちょうど真ん中とかちょうど角角にこう大きく載ってて、あの時のポスターとかめちゃめちゃかっこよかった。うん。
あの時のやっぱりこのメンツとかが、めちゃめちゃ良かったっすね。そこの4強プラス、他の選手もすごい充実してたし、あの時は熱がすごかったっすね。で、そこから、なんだろう、その中村 AJA が抜けたところに、何の違和感もなく、次に、繋いだ内藤ケニー、ここの4強体制もめちゃめちゃ良かった。だからここの2014年からこの2018年までのこの期間のストーリーっていうのは、なんか僕がプロレス見てた中で一番ちょっと熱かった時期かなって思ってますかね。まあちょっと話戻しますけども、そこから2019年からですね、2019年から、2021年ですね。はい。ここの期間の4強っていうのが、岡田、内藤、いぶし、ジェイ。っていう風な体制でしたね。はい。ちょうどこの年あたりからもう棚橋さんが本当のトップ戦線からちょっと一歩後退してるっていう風な、状況になりまして、棚橋さんの後釜に、物産入って、ケニーが抜けたところに J が入ってっていう風なところで、まあ正直この2019年以降からのこの4強がね、僕はちょっとみたいな、そんな感じですね。やっぱり、それ以前までのこの4強の体制が、どの選手、どのバリエーション当てても、やっぱすごい試合になってたし、ただ、やっぱ J の試合、やっぱりね、J のね、リズムがね、今までのね、リズムと全然違うんだよ。だからね、なんかしっくりこなかったな。で、物産も物産で、なんだろうな、やっぱマイクとか、なんかそういうところとかで、なんかそこまでこう、ブレイクさせてもらってたんだけども、なんだろう、そこまでこう、ファンがこう、感情移入できるほどの、そこまでのブレイクにはならなかったっていうふうなところで、やっぱこの辺からちょっと、あれなんか、4強体制なんか昔に比べたらちょっと弱くなってきたなみたいな、なんかそういうのを持ち始めるようになりましたね。僕の感想ですけど。で、昨年の2022年からは、イブシが抜け、そこの枠に一旦オスプレイが入る感じですかね。岡田、内藤、ジェイ、オスプレイっていうふうな感じですね。そして今現在、2023年には、ジェイとイブシが抜けまして、今現状はですね、岡田、内藤、オスプレイ、ジェイとイブシがちょうど抜けた枠っていうふうなところに、今、真田が入るっていうふうな、状況でございます。真田がね、まさかここの4強に入ってくるっていうのは思わなかったんで、まあちょっと意外っすね。僕絶対、岡田が今回勝つと思ってたんで、ここまでね、真田プッシュされるとは思ってなかったんで、まあ今回は別に普通にまあ真田負けて、まあ来年、再来年あたりに、まあベルト巻くのかなみたいな、そんな感じでもまあいたんですけれど、まさかね、こんなね、急にプッシュが来るとは思わなかったですね。まあいいとこ、まあ今回はまあ、岡田に負けるけども、まあとりあえず格は上げることには成功したんで、通常の A ポジションから、A プラスぐらいの、S の一歩手前ぐらいのポジション。まあ、いわゆる、まあ、ザック、高木と同等ぐらいの、ポジションになるかなっていうふうなところ。まあ、ワンピースで言うと、大岡渋海クラスの、ラインに入ってこれる感じかなっていうふうに思いますかね。はい。まあ、今回、見事ですね、新日本プロレスの4強、ならぬ、IWGP 王者になった真田選手なんですけども、ただ、まだまだやっぱり安心しちゃいけないんですよね。これが新日本プロレスですよ。新日本プロレスの得意のリマッチ。あと、リマッチとか、リマッチっていうのがよくあるんじゃないですか。だから、もしこれ、真田が取るにしても、次の、まあ、6月の大阪城ですぐ岡田に返還されるっていうのは一応覚悟をしてたんで、まあ、そのパターンになるかもしれないんで、まあ、そうなると、まあ短期政権で、一時的にサラダプッシュ、まあサラダ王者時代はちょっとこれで終了かなっていう可能性も、全然考えられるんで、まあまだ油断はできないかなっていうふうなところですね。はい。このパターンはね、2016年のね、内藤パターンなんですよね。
あの時の内藤さんも岡田から4月の両国でベルトを取って、一回石井に防衛して、その次の大阪城ホールで岡田に、すぐ返還されて短期政権で終わってしまったっていう、やっぱそこのオマージュがあるんで、今回もどうかなっていう風なところですよね。なので、新日本プロレスが、真田をどこまでこうプッシュしていくのか。まあさっき僕が4強っていう風な発言しましたけども、ここでもし、真田が次の大阪城で、岡田にすぐベルトを返すことになれ、なれば、真田は4強にはなれないですね。いいとこまあ、A プラスぐらいのポジションで収まるっていう風な感じ。なので、この真田政権をどこまで続けさせるかっていうので、この真田プッシュのその本気度というか、なんかそういうのが今後見えてくるかなっていう感じしますね。ただまあ僕的には6割ぐらいの確率で、新日はやっぱりこのいぶしの空いた枠のポジションにやっぱり真田持ってきたいかなっていうふうなところなんで、真田政権まだちょっと続けさせていくんじゃないかなっていうふうに思いますね。なので、まあ今後のね、プランとして、次の大阪城ホールがね、大阪城ホールの挑戦者は僕2択かなと思ってるんで、これは岡田とのリマッチ、もしくは内藤。ここのどっちかなんだよね。これどっちが挑戦しても、どっちともベルト取れる可能性あるし、ちょっとね、読めないっすね。ただ、内藤真田は、ドームまで引っ張る可能性もあるかなとかって思ったりしますけどね。まあ、今年 G1 で内藤を優勝して、内藤真田で、メインで持っていくっていう。で、そこで内藤体感して、ドームでデハポン締めっていう、そういう風なストーリーに繋げていくんではないかなとか、まあ、もしくは、岡田真田を大阪城リマッチして、岡田があっさり取り返して、でドームは岡田内藤、 G1 優勝した内藤対岡田の IWGP 戦っていうプランも想像できるんで、いやこの大阪城ホールがどうなるかっていうのがね、ちょっと鬼門ですね。はい、というわけで、いやーなんか久々だな、プロレスでなんかここまでこう結果がなんか覆されて、今後のストーリーがちょっと読みづらくなってるっていう。最近の新日はもう、まあ大体もう、こうなるよね、みたいな。そういう感じで、いましたけれども。いやー、今回のこの結末は読めなかったなー。びっくりですわ。まさかヒロムが次に挑戦しに来るってのは読めなかったしね。いやー、これもしそう、いやー、これを予想してた人は、全人類の中で誰もいねえんじゃねえかなって思ったりしてますけどもね。はい、というわけでですね、今回の真田選手の、体感劇による理由と、今後のね、真田選手の僕が思うことをお話しさせていただきました。はい、というわけでですね、結局今回の動画で何を言いたかったっていうと、ヒロム真田のマイクアピールの時にさりげなくマイクで喋ってたノブおじさん、ノブおじってこんなに聞きやすい声だったっけ、いやいいマイクすんなーっていう、ノブおじのマイク聞いたの何億万年ぶりだろうって思ったってこと。